カモネさん、新人 VTuber さんの格ゲー配信で当節5万ってさ、正直こんな時代が来るとは思ってなかったよ。ほんとすごいよね。なあもう貢献できてないけど、やっぱりただただ嬉しくなっちゃった。そんだけ。またね。はい、お便りいただきありがとうございます。そうですね、確かにね、あれですよね、スト5アルマス、じゃあアルマスじゃない、いやアルマスか、あの人のやつですよね、モカさんだっけ、あの人が確か同節5万ぐらいだったような気が。まあそうですね、ちょっと強すぎるからな。まあちょっとやっぱみんな興味があって見に行ったっていう流れですけど、やっぱそれぐらいね、数字が取れるコンテンツになったんだなっていうのはちょっと嬉しさがありますよね。 MR が2200ぐらいだっけとかあって、マジで強いんですよね。ちょっと強いとかじゃなくてマジで強いから、まあそういう女性の部位の方がいるっていうのはなかなか面白いですよね。面白くなりましたよね。びっくりだよね。結構な人、結構な人っていうか、ほとんどの人より強いからね。その MR って。結構な人より強い。結構な人より強い。もう本当に、なんだろうな。まあ、MR だけがもちろん強さの基準ではないのはもちろんわかりはしますけど、その数字だけで見たら、やり込み量とか勝率だけで見たら、もう普通にトッププロと戦える強さなんで、なんかオープントーナメントとかに出たら、いい結果が全然出ても、まあまあ、上がってきたんだなぐらいしか思わない数字ですよね。本当に一握りなんで。まあそういう強いプレイヤーで、かつ、まあなんか例えばトークが面白かったり、ね、ちょっと気になるビジュアルだったりってなったら、なんかね、見に行く人も多いのかなと思いますし、格闘ゲームがそういう風に見てもらえるようになったっていうのは、やっぱ嬉しいですよね。今その配信業界っていうのはなんだかんだでやっぱり大きく、どんどん大きくなってる業界だと思いますし、その中で格闘ゲームね、ストリートファイター6っていうのがこんだけ注目されてるっていうのはいいですよね。 SFL とかの配信もすごい見てる人多いし、いい時代になったなぁとね、おじいちゃんたちは思いますよね。やっぱりわしらが若い頃なんかねみたいな気持ちになりますけど、いい時代だなと思いますけど、まあだから今の時代でに格闘ゲームやってる子たちと昔格闘ゲームやってた人たちっていうのはやっぱちょっと時代が違うので、新しい世代のね、新しいプレイヤーがどんどん生まれてくるのかなっていうところで、本当に未来が楽しみですよね。確かに5万人みんながプレイヤーじゃないだろうけど、見てわかる人がそれぐらいいるのがすごい。でも俺あれよ、その知らないゲーム、何やってるかわかんないゲームでも配信見るっていう人の気持ちはわからんでもないからな。でも初配信に近いような状態でそうなるってことはまた別なんだよな。普段からすごい数字があって、そういう人が新しいゲームやるって言って一緒に見るならわかるんだけど、ほぼほぼ初みたいな流れでね、みんな見に来てくれたっていうのはびっくりですよね。まあ格闘ゲームをやってくれる配信者が増えるっていうのは大変ありがたい話ですよね。そんな感じでいい時代になったなとしみじみ思いながら、はい、お便りいただきありがとうございました。